皆様こんにちは。おはようございます。おはようございます。私が今回無所属で立候補いたしております浅尾慶一郎です。無所属で衆議院の小選挙区比例代表並立制に立候補いたしますと、いろいろと政党の公認候補と比べると不利なことがございます。その不利な中での戦いでありますけれども、今朝のマスコミ各紙の世論調査、今ここ神奈川4区においては私は浅尾慶一郎と今回共産党の全面的な支援を受けております立憲民主党の候補者と大接戦、デッドヒートの戦いとなっております。ただ私は浅尾慶一郎は政党の公認候補ではありませんので、比例区で復活当選をするということができません。政党の公認候補の場合は、先ほどの立憲民主党の公認候補もそうですけれども、負けても比例区で復活当選をすることができるというのが今の制度。無所属の私は小選挙区で一番にならなければいけない、他の候補者よりも一票でも多く取らなければいけない、そういう背水の陣での戦いであります。そして同時に今この永田町では政党の公認の方が選挙では有利だという常識があります。その常識に挑戦しておりますのが私浅尾慶一郎でございます。先ほど共産党が全面的に支援をいたしております立憲民主の候補者と私浅尾慶一郎が大接戦だということを申し上げました。共産党の主張を全て否定するものではありませんけれども、ただよく皆さんに申し上げておきたいことは、今日本が置かれている外国との関係、北朝鮮もミサイルを発射いたします。そしてまた中国もさまざまな工作を尖閣諸島に対して行ってきております。そういう中で安全保障政策が180度私と違う共産党の力を借りて新しい政権を作るということに対しては、私は大きな懸念を持っております。そうした政権はかえって安全保障の面で日本を危うくする、日本を危うくするというふうに考えているのが浅尾慶一郎です。その一方、今の政治、皆さんも多くの不満を抱えているのではないかと思います。コロナで多くの皆さんがさまざまな面で生活が変わってしまいました。お仕事もご不便が多い、そうした中でありますから、政治に対する不満があるというのが実態であります。今の政治、一言で言えば今の政治に不満、自民党に不満がある、しかし立憲民主では不安だ、こういう思いを持っている有権者が多くいらっしゃるのではないでしょうか。ここ神奈川4区には無所属の私浅尾慶一郎という選択肢がある。この選択肢があるところでは今の政治を変えていく、そして安全保障の懸念は発生次第、こういうことでぜひ浅尾慶一郎を選んでいただきたいと思います。浅尾慶一郎に何ができるか。浅尾慶一郎は世間の常識を永田町の常識に生かしてまいります。本当に浅尾慶一郎に世間の常識を永田町の常識にすることができるか。できます。なぜならば私浅尾慶一郎は税金が原資の政党交付金みんなの党を解散するときに、使わなかった税金は国に返すのが当たり前、この当たり前を実行した男だからであります。今まで政治の世界、永田町ではこうした当たり前を実行した人がおりません。ただ世の中の人が当たり前だと思っていることを実現していく、そしてそうして初めて政治を変えていくことができます。今全国で多くの皆さんが自民党には不満がある、しかし立憲民主では不安だ、こう思って今回の総選挙に臨んでおられます。神奈川4区には自民でもない立憲民主でもない選択肢として
浅尾圭一郎があります。そしてまた今ここ神奈川4区においては、私浅尾圭一郎と立憲民主の候補者が大変なデッドヒートを繰り広げております。私が勝つことによってここ神奈川4区から全国に新たな政治のうねりを作っていくことができます。今全国の皆さんが持っている自民党には不満だ、でも立憲民主では不安だ、そういうことで政治を諦めるのではなくて、世間の常識を永田町の常識にしていく浅尾圭一郎という新たな選択肢を皆様方の力でもって、政治の常識では政党の公認でない候補者が、無所属の候補者が勝つのは難しいと言われています。しかし神奈川4区の皆様方が動くことによって、政治の常識では奇跡と思われることを共に起こしていくことによって、日本に新たな夜明けを、新たな朝を迎えていきたいと思います。どうぞ浅尾圭一郎に対してお力をお貸しいただきますように、心からお訴えをさせていただきまして、浅尾圭一郎の訴えといたします。よろしくお願いいたします。お願いいたします。浅尾圭一郎と直接お話ししませんか。誰にでも何度でもチャンスのある社会を。詳しくは公式サイトから。